はい、ちょっとキャンプ場の中を散歩してみます。テントが、先ほど張ったテントがあちらにあります。で、こちらの方に歩いてくるとトイレがあります。こちら新しく、建てられたばかりの綺麗なトイレになってます。ちゃんと男女で分かれていますね。で、ここのとれた小屋ふじいキャンプ場では、バラト湖に隣接しているため、今見えている方向、雪の下にはバラト湖が眠っています。で、こちらではワカサギ釣りができるようになっていて、今これだけの数のテントが設置されて、ワカサギ釣り皆さん楽しんでいらっしゃいます。始め！